ばっかりですね。あれのトラックですか。ああ。
こや。小葉さんもついとっと。小葉さんも今電話中なんですよ、小葉さんと。大丈夫ですか？高田さん。いや大丈夫ですか？こんにちは。お疲れ様です。でもまあ連絡を取り合えるようになったんでよかったです。
私は大丈夫。結構いいよ。はい、じゃあ気をつけてね。はい、お疲れ様でした。